大河ドラマ歴代大乙女俳優昭和編。まずドラマや映画のキャスト紹介で最後に名前が出る人またはその位置のことを留めと呼び、留めを務めることを留める、留めを張るなどと言います。留めに評されるのはその作品の中で最も大物の役者であることが多く、役者にとっての栄誉となります。連続ドラマだと回によって留めの役者が変わることがあります。例えば普段留めている一番大物の役者 A が未出演の回は、その次に大物の役者 B を留めに、さらに役者 A も役者 B も未出演の場合はその次に大物の役者 C を留めに、という具合に。そうなると役者 B も役者 C も留めを務めた出演者ということになりますけど、留めの優先順位が一番高いのは役者 A ですよね。この役者 A のことを大留めと呼びます。実例で言えば2021年に放送された朝ドラおかえりモネでは、夏木マリさんや西島秀俊さん、藤竜也さんなど様々な大物俳優が留めを務めていましたけど、留めの優先順位が最も高いのは内野聖陽さんでした。つまりおかえりモネの大留めは内野さんということになります。この動画では大河ドラマで大留めを務めた人たちを紹介していきます。大物俳優が多数出演する大河ドラマでは大留め争いも熾烈を極めます。作品数が多いので昭和編と平成令和編の2つに分けて紹介していきます。平成令和編は近日中にアップします。アップでき次第この動画の概要欄にリンクを貼ります。それではどうぞ。花の生涯、長野主膳役佐田啓二。この佐田の出演で五社協定が崩れ、スター俳優が大河ドラマに出演するようになった。赤穂浪士、浅野匠の神役尾上梅子。主演の長谷川一夫が出演しない回ではトップクレジットも務めた。太閤記、お市役、岸恵子。公儀の大留めに該当する出演者は複数人いるが、この岸が最も出演回数が多い。源義経、時は役、山田五十鈴。わずか3回の出演ながら大留めに。ただし、総集編では、加藤大輔に留めを譲っている。三姉妹、風のしんべヱ役滝沢治。前作までの大留め出演者とは打って変わってほぼ全編にわたって出演している。龍馬が行く、西郷吉之助役小林刑事。ベテランから若手女優まで様々な出演者が止める中で、この小林が大留めを務めた。天と地と武田信玄役高橋浩二。テレビでスターダムにのし上がった俳優が大留めを務めたのはこれが初めてである。もみの木は残った、酒井歌の神役北王子公也。27歳で大留めは大河ドラマ史上最年少記録である。
春の坂道、徳川家康役、山村荘。山村の生涯唯一の大河ドラマ出演作である。止め回数も同作最多の25回を記録している。春の坂道、春日の局役、司陽子。戦術の山村荘と並んでダブル大止めである。止め回数も山村に次ぐ14回を記録している。新平家物語、平忠盛役、中村勘三郎。総集編においては2番手ではあるものの、通常回において大止めの要件を満たしている。国取物語、織田信長役、高橋秀樹。平幹二郎と並んでもう一人の主演であり、大河ドラマで主演の一人が大留めを務めるのはこれが初めてである。勝海舟、勝小吉役、尾上松緑。総集編では2番手である。近年発掘された通常回の映像によって大留めであることが確認された。元禄太平記、水戸光圀役、森重久弥。未発掘の回がいくつかあるものの、森重の大留めは揺るぎないものと思われる。風と雲と虹と、藤原の住友役、緒方健。序盤は吉永小百合に留めを譲っている。家臣、河合次之助役、高橋秀樹。浅岡瑠璃子との優劣がついたのは終盤に入ってからのことだった。黄金の日々、陣兵衛役、松本幸四郎。1話のみの出演で大止めとなった大河ドラマ唯一の事例である。草燃える、北条政子役、岩下志麻。石坂浩二と並んでもう一人の主演。大河ドラマにおける女優の最多止め記録を保持している。父の時代、刈谷義昭役、加藤剛。菅原文太と並んでもう一人の主演。大河ドラマ史上初の全話止めを達成した。女太閤記、豊臣秀吉役、西田敏行。終盤の止めをめぐってフランキー堺と一悶着あった。峠の群像、水戸光圀役、宇野重吉。わずか2回の出演だが、中村梅之助、竹脇無我を抑えて大止めに君臨した。徳川家康、竹之内波太郎役、石坂浩二。石坂が半数以上の回に出演し、一度の逆転もなく止めている。三鴨湯、天羽忠役、西田敏行。もう一人の主演ではあるものの、三船敏郎を抑えての大止めだったため物議を醸した。
春の波頭、福沢諭吉役小林刑事。小林が二度目の大乙女を務めた。なお小林はこれが最後の大河ドラマ出演となる。命、坂口和成役宇津井健。大映ドラマ等でその地位を確固たるものとしていた宇津井が大河ドラマ初出演で大乙女を務めた。独眼竜政宗、豊臣秀吉役勝新太郎。映画界の超大物勝の大河ドラマ初出演はあらゆる意味で話題を呼んだ。武田信玄、北条氏康役杉良太郎。杉の他にも多数の大物が出演したため、大河ドラマ史上最も大乙女予想が難しかった作品と言えるだろう。宮本武蔵、平田無二妻役丹波哲郎。総集編では丹波と石坂浩二が連名で止めたが、丹波が上位とみなされる表記だったため石坂は大乙女から外れた。宮本武蔵、柳生石州妻役西村光。丹波哲郎とは総集編も含めて同回出演はないため、丹波と並んでダブル大乙女となった。真田太平記、真田昌幸役丹波哲郎。丹波が前作の宮本武蔵から2作連続で大乙女を務めた。武蔵坊弁慶、藤原秀衡役よろずや金之助。金之助は春の坂道での主演以来15年ぶりの NHK ドラマ出演である。以上、大河ドラマ歴代大乙女俳優昭和編でした。平成・令和編も近日中にアップしますので、ぜひご覧ください。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。